漢方納得相談のコーナーです。このコーナーでは漢方薬について詳しくお伝えしていきます。紹介してくれるのは一心堂薬局の荻秀幸さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて先生、今日のテーマは何でしょう。はい、今日はですね、夏バテについてお話しさせていただきたいと思うんですね。まあね、確かにね、今日もそうなんですけども、ね、すでにこう真夏猛暑っていう感じのこう、日が続いてるんですけども、改めてなんですが、夏バテっていうのは一体どういったものなんですか。まずこの人間の体っていうのはですね、暑くなりますとこの暑さにこう反応してですね、体温をこう調節する機能がもともと備わっているんですけども、この体温調節機能がですね、この気温の変化に対応できなくてですね、働かなくなってきますと、この自律神経の調節機能が低下してくるんですね。そうすると食欲がなくなったり、あとその体調が崩れるなどに体の不調が起こってくるんですね。そのような状態を夏バテというふうに呼ぶわけなんですね。なるほど。イメージなんですけども、夏バテっていうと、体がだるいとか重いねとかそういうことが思いつくんですけれども、その他にも症状って何かあるんですか。ちょっとですね、こちらをご覧いただきたいと思うんですけども、今竹本さんがおっしゃっていただいた、やはり体のだるさですね。だるいっていう、してまた、食欲不振ですよね。食べたくなくなってくる。であと胃腸障害ではやはり吐き気、下痢、こういうふうな症状、あと、不眠であったり、不眠もなんですか。そうなんです。やっぱりこう暑くなってきて体からですと眠たいんだけど眠れなくなってきちゃうんですね。なるほど、これも夏バテの症状なんだ。そうなんです。であとはもう暑くてですね、こう思考力に関してもですね、低下してきてしまうと、これも夏バテの症状と言われるんですね。確かにぼーっとするわな。しますね。そもそもどうして夏になると夏バテになってしまうんでしょうか。原因としましてはですね、この室内と外気のその、この差ですよね。これが大きいことが考えられるわけなんです。でやはりその、今日のようにこう暑い外の気温とですね、あと冷房の効いたこの部屋、これを行ったり来たりすることでですね、体温調節機能がコントロールできなくなってくるんですね。そうするとどうなるかというと、内臓の働きも低下してきますし、で、内臓 の働きが低下してくると食がなくなってくる。で、夏バテ症状を起こしてしまう、こういうふうな流れになってくるんですね。なるほど。でもこの夏バテになったとすると、一般的にこう西洋医学のことを考えると、どういった対処法でしょうね。そうです。やはりその点滴を打ったりとか、そういうふうな形、最近ではこのプラセンタの注射なんかもありますけども、西洋医学ではそういうふうな形で対照的な形ですると思うんですけど、漢方だと、その夏バテにおすすめの薬っていうのはあるんですか。あるんですね。で、漢方の場合ですと夏バテでもやはり体質によってですね、いろいろ出方っていうのは違ってきますから、お一人お一人のやはりその自覚症状、いつも言いますけど、自覚症状と体質的な部分、これらを捉えてやはり夏バテのお薬をその人その人に作ってあげ差し上げないといけないという部分があるんですね。なるほど。それはいくつかあると、そうなんです。なるほど。ちょっと代表的なやつだけちょっと教えてもらえませんかね。了解しました。でまず画面に映ってますのがですね、清暑益湯ということで、もう名前からしてもこの暑さを清めるなんていうことで、夏バテの薬だって分かるとかと思うんですが、こちらのお薬、まずお一つよく使われるお薬として紹介させていただきたいんですが、でこちらのお薬はですね、体のだるさであるとか、食欲不振、こういうふうな症状にですね、よく効くというふうに言われているんですね。なるほど。でまたもう一つですね、有名な処方としましては、この立君子湯。立君子湯、これは、これはですね、夏バテでもですね、例えば冷たいものを食べ過ぎたりなんかして胃腸がこう壊れてしまっての夏バテ、そういうふうな方にですね、おすすめなんです。なるほど。同じ夏バテだけれども、いわゆる原因というか、それによってもお薬は違うんだと。そうなんですね。なるほどね。であとですね、今画面に映ってますこの動物生薬のこのすっぽんまむし粉末、これなんかも非常にこう、夏場瞬発的に使われる方は非常に多いですね。なるほど。でこのすっぽんまむしのほかにもですね、よく出るものとしましては、
ハブであるとか、コブラ、こういうふうなものもですね、お店の方にはありますんで、まあ、お好みに合わせて、また疲れの度合いに合わせて、ぜひ選択していただいてもよろしいのかなと思います。なるほど、まあ、いずれにしてもだから、はい、一体今自分はこういうふうな感じで夏バテなんだよっていうのを相談するっていうのも一つなんですね。はい、そうですね。なるほど。はい、もう改めてなんですけど、はい、あえて夏バテにならないように日々の生活で心がけることっていうのは、はい、何でしょう。はい、まずやはり基本的なですね、規則正しい生活をするという部分の中でですね、まずバランスのいい食事をとるっていう、やっぱり先ほど言いましたように胃腸が弱ってきますから、ちゃんとバランスのいい食事をとるということ、じゃあとですね、疲れをためないように睡眠を十分にとるということも大切ですし、なるほど、はい、じゃあとはやはりまあ適度な運動ですよね、部屋ばかりにこう閉じこもってないですね、適度な運動をするっていうことも夏バテを防止することにもつながってきますし、あとはストレスをためないと、はい、まあ、こういうの難しいことかもしれないですけど、やっぱ心がけるってことですね。そうですね、心がけていただいて気をつけて生活しましょう。そうですね、ありがとうございます。ありがとうございました。なお今回紹介した漢方薬は体質や症状に合わせた漢方で一例になりますのでご注意ください。では維新堂薬局からのお知らせです。一心堂薬局では様々な症状や漢方薬について電話相談を受け付けています。いずれも予約制です。ご覧のフリーダイヤルまでお問い合わせください。自律神経失調症、心身の不安、アトピー性皮膚炎、免疫力低下によって起こる症状から慢性病の食事相談まで受け付けています。一心堂薬局は漢方専門の相談薬局として一人一人時間をかけてお話を伺い、その方の症状、体質に合わせた漢方を処方いたします。また一心堂オリジナル商品として各種健康茶や漢方に関する書籍、そして話題の商品も取り揃えています。一心堂薬局は全部で7店舗あります。大宮店は氷川神社入り口交差点前、そごう大宮店は大宮駅西口そごう大宮2階の化粧品エリア内です。浦和店は浦和駅西口埼玉会館そば県庁前東交差点です。川口店は本町大通り筋向かいマンモス交番横、所沢店は所沢駅西口埼玉りそな銀行所沢支店向かいです。新宿店は新宿高島屋正面入り口前、立川店は立川駅北口立川通り高松郵便局手前となっています。さらに現在自宅で受けられるオンライン相談も行っています。詳しくは一心堂薬局で検索お願いします。そしてコーナーの最後には一心堂おすすめ商品紹介していただきます。さあ今日は何でしょう。はい、今日はですね、はい、こちらのですねすっぽんまむし粉末、これをご紹介させていただきたいと思うんですが、これは、はい、私も試したことあるんですけども、はい、そうですね、試していただいて、飲みやすいですよね、はい、そうですね、イメージはね、はい、うわーとわーと思うんですけども、うん、すごい飲みやすくて、そうですね、削りとかね、削り粉とか、はい、いり粉はすごくなんかすり鉢で当たったような感じなんですけど、はい、エムちゃん飲んだことある、うん、あります、番組で、あ、そうだよね、はい、うん、一緒に、どうだった、飲みやすかったです、イメージよりも、イメージよね、はい、今日ね、久々に先生が現物を持ってきていただいたんですけど、はい、まあ、苦手な方もいらっしゃるかもしれないけど、軽いモザイクかけておくかな軽いモザイク、これが赤まむし君と、これ、これスッポンさんなんですけども、あ、苦手な方いらっしゃるかもしれないから軽いモザイクかけて、ちょっと同じような色だけど、こういうものを、はい、いわゆる粉末にして、はい、そうですね、ああいう風に飲みやすく粉状にして袋に入れたのが、画面に映ったやつですね。だから動物のその生薬っていうのは、はいはいはい、ガツンとやっぱり体に入るもんなんですか。そうですね、やはりタンパク質が豊富だということ、うん、まあ、タンパク質が豊富だということはアミノ酸スコアが高いということで、はい、なるほど、してあとビタミンミネラルが豊富なんで、ですからスッポン、よく夏場すっぽん鍋なんかね食べに行かれる方もいらっしゃいます、はいはい、やはりそれは今言ったことにこう理由するんですね、理にかなってるんですね。そうなんです、なんとなくなんかこう効きそうだとかキューとかなんかこうカーッと効きそうだとか、はい、そういうんじゃなくて、はい、ちゃんと理にかなった部分 で、ね、あ、これは勧められるんだよ、そうなんですね、はい、そうなんですね、イメージかと思ってた、うん、ちょっとだけ、はい、ねえ、ぜひ
試してみてください。ありがとうございます。お試しになってみてください。はい、はい、ではこの時間は一心堂薬局の荻秀幸さんにお話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。